ガブッと噛んでしまうことがあります。特にね、小さな子供さんのキラキラとしたお手で大変噛みやすい位置にありますので、保護者の方が十分気をつけていただいて、大人が手を伸ばしても届かない距離を保っていただくようご協力お願いします。ななみまた、お散歩している最中、ペンギンたちは好きなところでおトイレをいたします。ペンギンのうんちやおしっこは体につくとなかなか取れません。ですので、散歩するときにはおしっこにも気をつけて、それでは女の子のペンギンのお散歩いたします。最年長は青い色のさくらさん。ありがとうございます。気をつけてよ。後ろにスタートよ。奥のね、広場に行った後も一緒に写真撮れます。ゆっくり寝る時間取りますので、ぜひ皆様カメラを持